新年明けましておめでとうございます、昨年は大変お世話になってどうもありがとうございました。今年も引き続きよろしくお願い申し上げます、去年振り返ってみてですね、大きかったことは何かなというふうに思いますと、いろいろあるんですけれども、一つはですね、私のゼミ生がですね、日本の海上自衛隊のですね、一般幹部候補生というのに試験にですね、受かったと。まあ、これはね、彼が自衛隊になりたいというふうに言ってた1年生の時からサポートしてきたんですけれども、それでかなり猛烈な勉強をしましてね、私も一緒に付き合って英語を教えたりですね、やってまいりました。でゴールデンウィークの時はですね、ゴールデンウィーク全部で返上してですね、合宿に行ってですね、そこで指導してまいりました。あの時は辛かったですね、本当お昼何も出ないんですよ。でもう全くのね、一っ子一人いないね、民宿みたいなところ泊まったもんですから、車でね30分かけないとコンビニまで行けないっていうところだからね、昼ご飯がねカップラーメンとかばっかりになっちゃいましてね、これ本当につらかったのを今でも覚えてますが、受かってよかったなというふうに思います。これが一つですね。それから自分の中ではですね、まあ、中継思想についていろいろ調べることができて、最終的にこの本の形に取ることができたのが良かった。それともう一つはやっぱり YouTube を始めたっていうことですね。これ結構ね、毎日更新するの大変なんですけれども、まあ、これやる意味はあるだろうというふうに考えて、まあ、今年も続けてまいりたいというふうに考えております。それから、じゃあ今年はね、何をするかと。皆さん今テレビご覧になってます?つまらないでしょ。正月のテレビ番組ほどくだらないものないなっていつも私は思ってるんですけれども、なんか私はね、一番最後の NHK の紅白終わった後の行く年来る年を見るのが好きなんですね。グーンみたいなのから始まる。でも最近は除夜の鐘もついちゃいけないとかね、なんかそんな変なこと言う人多くて困ってますが、今年何やりたいかということをね、お話しさせていただきたいと思いますが、今年もですね、引き続き研究等をしていきたいと思ってるんですけど、まあ、ある程度ですね、方向性を、出していきたいなと思ってるのは、私が最近考えているですね、この間男らしさっていう話をしましたけれども、このらしさですね、らしさっていうものが人間を支えてるっていう、まあ、ちょっと哲学的な本になると思いますけれども、そういったものも書いていこうというふうに思ってます。あと中継思想についてもですね、もうちょっと深くさらに調べたいなというふうに思ってますので、その研究成果もまとめられたらなというふうに思います。あとはですね、マスメディアの批判、私が愛読する朝日新聞ですね。朝日新聞のやっぱりね、ちょっとね、おかしな記事多いですよ。だからこの朝日新聞を批判するですね、本も書かなくてはいけないかなというふうに考えていて、それと前からずっとね、コツコツやってはいるんですけど、ナショナリズム、リズム論ですよね。これいつか形にしたいと思ってるんですけど、今年できるかなというふうに思ってますけど、まあそういったことをですね、一つずつ丁寧にやっていきたいなというふうに思ってます。まあもちろんですね、教育も、やっていくつもりですし、いろんなことにチャレンジしていきたいというふうに思います。あ、それとですね、 YouTube でですね、新しく岩田篤大学というものをですね、作りたいというふうに思っています。これはいつも大体5分から10分で私の話を終えてますけれども、今回のですね、この YouTube 大学っていうのはですね、私が全国でやってる講義とか講演とかですね、そういったものを録画しておいて、それを全部見られるようにしたいと。これは私が今ここで撮ってるですね、社団法人のでこの一つのプロジェクトとして始めていきたいと思います。もちろんですね、講演来ていただいた先生のご許可を取った場合は、それも合わせて載せていきたいというふうに思っています。まあ一回5分で話せることっていうのは短いですから、体系的にですね、学習したいという方、まあ戦後日本の真実とかですね、そういったものをですね、15回つまり大学と全く同じですよ。15回のコースでやっていくということをやっていこうと思ってます。なんか最近 YouTube の中にですね、その大学と称するものがありますけれども、なんか見てもですね、大学ではなくてこれ小学校レベルなんじゃないのかというふうに思えてならないようなものが見受けられますね。で、私はきちんと大学レベルのものをですね、そういったクオリティのものを提供していきたいというふうに考えておりますので、今年もぜひよろしくお願い申し上げます。